シャイナス選手、レイノルズ選手は調子を上げているかに思われたんだけど、すぐさま当たりが止まってしまった。両者とも守備はそつなくこなしているだけに打撃が上向けば大きな戦力になる。ただ新井監督もじれるくらい調子が上がっていない状況。期待が大きい分当たりも強くなってきておるな。ファンからは諦めの声も増えているんだけど、首脳陣もなんとか浮上してもらおうと策を講じているそう。それでも内容も良くない打席が増えているシャイナス選手に対しては、早く対応できるようにこちらもサポートしていかないといけない。シャイナーは内容も良くない、明日にでも話をしたいと思う。とある程度対応できるまで見守るとしつつも、口ぶりから焦りを感じ取れるね。他の選手のモチベーションもあるじゃろうしな。日本の投手のクイックや配球にアジャストしている最中と強調する新井監督。それでも開幕まで1週間を切り、決断の時は刻一刻と迫ってきてるね。カープ歴代の外国人と同じでひたむきに努力する姿は誰しも認めるところ、休日を返上してなんとか適応しようとバットを振り込んでいる。そんな姿を見ると活躍してほしい気持ちも強くなるんだけど、同じくらいの努力をしている選手が出場できないと考えると何とも言えない。おそらく例年通り外国人選手は開幕一軍でしばらく様子見が続くと予想されてるから、そこで結果を出して良い意味でファンを黙らせる活躍をしてほしいね。わしもそう願っておるじゃ。ということで、少し焦りを感じ取れる新井監督のお話でした。